だよ。どうも、釣りの泉チャンネル、サトルです。今日はね、真鶴半島の方の磯にね、旗狙いで来てますね。で、まあ、赤旗、大門旗、この辺狙ってやっていきたいと思います。で、最初、こいつですね、エコギアの、コールアップヘッドにバルトの4インチ、こいつから大門旗狙いで行ってみたいと思います。だいぶね、もう夏になってきたんでね、赤旗とか大門旗もね、伊豆方面だったりとか、まあ各地でね釣り始めてきてるんで、でっかい大門旗釣りたいですね。来たよ。来たね。お、赤旗だな。うい。お、まあまあいいサイズ。コールアップヘッド 30g のバルト4インチで綺麗な赤旗来ましたね。こいつを赤旗バルト4インチ赤金ですね。やっぱ強いですね。もうバックリです。サイズがですね、ちょうど30センチってところですね。やりました。はい、今ね、まあまあの赤旗が巻きでね、釣れたんで、サイズアップとね、大門旗狙ってまたやっていきたいと思います。やっぱね、巻きで来るとガツンってね、当たり来るんで、巻きの釣りも面白いですよね。
ちょっと移動してますね。でね、一人で来てる時なんかはね、まあ本当波とかね、そういうのもね、潮位とかもよく見ながらね、安全第一でやっていかないと、いつは危ないんでね、そこは本当徹底してやっていただけたらと思いますね。まあ、ある程度もうやってる人たちなんかはね、もうそんなのも分かりきってると思うんですけど、最近のね、釣りブームで結構新しくやり始めたっていうような人とかもね、増えてきたんでね、そういう方たちは安全第一でやっていただけたらと思います。次はね、反応なかったんでね、ワーム変えてみて、ガルプのね、ホックゲーワームですね。ちょっと餌っぽくてずるいんですけど、根魚釣りではガルプはね、絶大な信頼を置いてますね。まあ、ほぼ餌みたいなもんですよね。よっしゃ、来たよ。やっぱガルプ強いね。まあまあ良さそうだよ。カサゴかな。おい、おお、こいつはカサゴじゃないな。オウモンかキジハタか、どっちだろうって感じのやつですね。なかなかいいの釣れましたね。ガルプの赤ですね。やっぱ根魚に赤系はすごい強いですね。
ズはそうですね、また30センチですね。ちょっと離れてるくらい。うん。そうですね、30センチ。だいたい30ってとこですね。で、こいつは、ホーモンか、チジハタか、どっちだろうって感じなんですけど、やりました。今ね、ちょっと戻ってる途中なんですけどね、潮位上がりすぎちゃうとね、ここが全部水没しちゃうんでね、泳いで帰んなくちゃいけなくなっちゃうんですけど、とりあえず、まだ行きそうなんで、とりあえず今ね、戻ってる最中なんですけどね、まだギリ平気かなって感じなんでね、ちょっと途中のシャロー帯を攻めていってみたいと思います。おっしゃ、来たよ。お、よし、シャローだからね、目に潜られちゃうからね、ゴリ巻きっすね。まあまあ良さそうっすね。よし、あ、海藻もついてんのかな。あ、でもまあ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 ですね。よいしょ、やりました。ふい、お、サイズアップかな、これは。やりました。よい、おー、サイズアップだ。いいね、サイズアップしましたよ。赤旗、これ40センチぐらいあんのかな。ちょっとね、測ってみたいと思いますね。いや、いいの来ましたよ。もうね、ガルプね、ばっくり丸飲みっすね。35センチってところですね。はい。よいしょ。ですね。35センチ。赤旗。いいのが釣れてくれました。かっこいいっすね。やっぱ赤旗。綺麗ですね。色がね。もっとね、今ちょっと曇っちゃってるんですけどね。晴れてるとね、もっと綺麗に見えるんですけどね。赤旗は